どこ？全部。確かに全部。見られて恥ずかしいところ、はいはいお腹ない。お尻。全部真っ暗で布団かぶせないと嫌って感じで、足ですね。足怪我が多いんでよく怪我するんで足が嫌ですね。よく転ぶんで傷があるんで。下陰部下半身ですかね。もう胸は別にって感じですけど。全部嫌だ。見られるの好きじゃないです。体。一番っていうのはどこ？全部すぎて、同じぐらいやだ。真っ暗じゃないと無理です。真っ暗じゃないとやだ。見えないぐらい。脇。顔やだ。なんかずっと見られてたらやだ。ないです。好きな人だったら別にいいんじゃない？好きな人だったらどこでも見せてあげるよみたいな。